乾杯、ジャスミン。乾杯。ダメ、ジャスミン。分かったよ。ジャスミンどう？快適空間になった？お昼はサブウェイ。ね、ジャスミンね、サブウェイ食べるよ。ダメよ、ジャスミン。ダメよ、ジャスミン。ジャスミン予約していき。ジャスミン電車だけ落ち着いてた。お散歩行こう。なんか木に見えるけど実は木じゃないらしく、なんかスポンジみたいなそういう感じらしいです。いろいろ匂い嗅ぎたいね。でもね、入っちゃダメだって、そういうところね。大丈夫ですね。足痛いの踏んでないよ。ですね、今度ね、そのうちね、うちらもキャンピングカー買って、こういうのにしよっかな。ねえ。その方がいいかね。うちらのキャンプサイトだね。
ですね。かわいいね。楽しい？キャンプ楽しい？キャンプ楽しい？話聞いてくれてんの？食べるの？アスパラ食べる？ちょっと待ってね。じゃがりこみたいにさ、食べるかなと思ったけど。じゃがりこみたいな。上手上手。かわいい。お肉焼いたらお肉食べる。聞いてる、一生懸命話す気も。パパのこと好き？なんで首かしげるの？うんでしょ、野菜。ですね。お肉食べる？お肉食べる？ママ焼いてくれたよ。はい。どうぞ。はようって。ちょっと待って。ですね。後で朝ごはんにするからね。もうちょっと待ってね。
チャンネル登録といいねをお願いします。